みんな、こんにちは。今日は砂漠でヒーロー消防車さんたちとパズルに挑戦だよ。あ、スポーツカーが通り過ぎたぞ。ブブーン、砂煙で何も見えない。困ったね。影を見てどの消防車がどこに収まるか一緒に考えてみよう。おっと、そこは違う形だね。もう一度よく形を観察してみて。惜しい。パズルズ形と影の先っちょをじっくり見比べてみてね。やったね。ぴったりはまった。カチッという音が聞こえてきそうだね。消防車たちがかっこよく整列したよ。みんな大正解だね。ドカーン、花火でお祝いだ。最後まで頑張ったみんな、本当に最高だよ。また遊ぼうね。みんなこんにちは。今日はかっこいい働く車が大集合だよ。準備はいいかな。うわ、ロードローラーの影が消えちゃった。どこに行ったんだろう。緑のドラゴンさんが応援してくれてるね。どのパーツがぴったりかな。よーく見てみよう。やったね、大成功。猫ちゃんたちもみんなでお祝いしてるよ。にゃー。まあ本物のショベルカーだ。力持ちのショベルカーくんが土をたくさん踏んでいるね。次はオイルローダーくんのパズルだ。みんな指でここだよって教えてあげてね。力強いね。ホイールローダーくんがダンプカーに荷物を積み込んでいるよ。最後はロードローラーくんの掛け合わせだ。3、2、1、ぴったり。すごいぞ。見て、地面を平らにする大切な仕事だね。ヒュンダイくん、かっこいいぞ。みんな完璧だったよ。また次のパズル。みんなこんにちは。今日は勇敢なパトカーくんと大冒険パズルに挑戦するよ。あわ、大変。空から何か落ちてきたぞ。ドッカーン。あらあら、パトカーくんがボロボロになっちゃった。でもニャンコが見守ってるね。また爆発だ。なんてこった。パトカーくんがバラバラだよ。みんなパトカーくんがまだ走ってるよ。すごい根性だね。キラキラなみなみ、魔法の光でパトカーくんが元通りに変身しちゃうよ。ここがパズルの時間だよ。か
けているパーツはどこにあるかな？にゃんこが手伝ってくれてる。ポチッとな、面白い音がしたね。うわ、ジム・キャリーまで笑ってる。パトカー君、面白い顔になっちゃったね。そうナイスって出たよ。みんなのパズルがどんどん完成に近づいてる。だね、完成だ。みんなの応援のおかげでパトカーくんがピカピカになったよ。モグラさんたちとお祝いの花火だ。みんな最後まで頑張ってくれて本当にありがとう。街でトラブル発生だ。みんな力を合わせて乗り物を修理しよう。まずはパトロールマンから。ボロボロだけどみんななら直せるよね。こっちの赤いパーツかな。形が違うよ。惜しい。パズルの形をよく見てぴったりはまる場所を探そうね。ドアをガチャリ。窓もピカピカにしてかっこいいパトロールマンが戻ってきたね。最後にタイヤをキュッキュッと装着。やったね。完璧な仕上がりだよ。次は勇敢なパトカーくんだ。シルエットに合うパーツを一つずつ選んでいこう。みんなの指先でパトカーくんのドアをパチン。すごい。どんどん形になっていく。Good job。せいやが揃えば完成だ。パトカー君も嬉しそうに走ってるよ。最後は親切なレッカー車さん。重い荷物も運べる力持ちだ。パーツを慎重に運んで。みんなのおかげで街の乗り物たちが全部ボロボロになったね。最高のチームワークだよ。みんなこんにちは。今日は元気なミキサー会社くんたちと冒険に出発だよ。準備はいいかな？赤い黒い車、どっちが速いかな？競争だ！わあ、宇宙まで飛んじゃった。キラキラの星の間をスイスイ進むミキサーシラくん。かっこいいね。見て、影の形に合うパーツを探すよ。この丸いパーツはどこに入るかな？もしかしてここにドカンって置くんじゃない？えい。おっと惜しい。そこはタイヤの場所だよ。形をよく見て当てはめてね。音がしたよ。上手だね。どんどんミキサーシナくんの姿が見えてきたよ。
わーい、大きなドラムが乗ったよ。みんなの応援のおかげで完成まであと少し。ついに完成。ピカピカのミキサー車くん、とっても素敵だね。やったね。みんなのおかげで大成功。また次のパズルで遊ぼうね。みんなこんにちは。今日は建設現場でパズルに挑戦するよ。準備はいいかな？あれね、みんな泣いてるよ。どうしたのかな？お腹が空いたのかな？違うよ。工事の準備でお仕事が忙しいの。力持ちのショベルカーくん、頑張って。影の形を見て。これはどのパーツかな？みんな画面を指さしてみて。これかな。大きなタイヤをはめてみるよ。ガチャン。 No, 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 no. Nope. やったね。ぴったりはまったよ。すごい。元気なトラックくんも完成まであと少し。みんな応援してね。次はどこのパーツかな？形をよく見て。Oh my god! 正解。その調子。どんどん形になっていくね。ついに最後だよ。みんなで一緒に数えよう。1000、1、完成。 Whoa, look at him. かっこいい。みんなのおかげで働く車たちが元気に動けるようになったよ。夜の工事もバッチリだね。みんなパズル名人だよ。またみんなこんにちは。今日は働く車たちのパズルに挑戦だよ。準備はいいかな？あ、大変。街中で爆発だ。ショベルカーくんとクレーン車さんが逃げちゃうぞ。あらあら、みんな笑い顔のマークになっちゃったね。不思議な魔法みたい。まずは力持ちのショベルカーくんを組み立てよう。大きなアームはどこかな？こっちかな。あれ、形が違うよ。カチッとはまる場所をパスしてね。Nope。その調子。キャタピラがバッチリついたね。ガシャン、かっこいい。次はクレーン車さんだ。重い荷物を持ち上げる大事なパーツを運んであげて。No, no, no, no. 僕がブブーンって音を立てて運ぶよ。この長いクレーンを上に乗せるんだよね。大正解。すごい集中力だね。クレーン車さんも嬉しそうに輝いてるよ。見て、花火がドカーン。2台とも元通りになって街を守る準備万端だね。みんなのおかげで大成功。また次のパズルで会おう。みんなこんにちは。今日は元気なショベルカーくんと色当てクイズで遊ぶよ。準備はいいかな？ああ、見て見て。ショベルカーくんが魔法みたいにカラフルに変身してるよ。力持ちのショベルカーくんのパーツだね。あ、ハルくんも一緒にダンスしてるよ。面白いね。黄色いショベルカーくんが戻ってきた。画面の1のボタンを指でタッチしてみて。お、ロードバーが動いてるぞ。次はどんな色になるか当ててみて。今度は紫色だね。準備ができたら画面をポチッと押してスタートさせよう。やったね。黄
黄色いショベルカーくんが正解を教えてくれたよ。すごい。イエス。次は赤色だ。うまくいくな。ドキドキするね。あらら、今回は残念ローが出ちゃったね。でも大丈夫。もう一度頑張ろう。もう一度赤色に挑戦だね。今度こそ成功できるかな。 No, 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 no. またノーだ。ショベルカーくん、ちょっと照れくさそうにしてるね。次は紫色で再チャレンジ。みんな応援してあげて。はははは、おじさんもびっくりしてる。紫色じゃないみたいだね。最後は緑色で挑戦だ。これでバッチリ決めてね。わお、大成功。緑色のショベルカーくん、とってもかっこいいよ。イエー、みんなのおかげで最後まで頑張れたね。また一緒に遊ぼうね。バイバイ。みんなこんにちは。今日は街のヒーロー、勇敢な消防車さんが登場するよ。準備はいいかな？このシルエットは何だろう。もしかして巨大なアイスクリーム屋さんかな。違うよ。これは火を消すヒーロー、消防車さんだよ。組み立てていこうね。さあ、カウントダウン開始。3、2、1、合体。タイヤをカチッとはめるよ。 Oh my god! 猫ちゃんも応援してるね。長いはしごを乗せて、カンカンカン。サイレンもついたよ。 Whoa, look at him. お、道具箱もバッチリ。これで消火活動の準備は万端だね。最後のキャビンを乗せたら、やったー。かっこいい消防車さんの完成だ。みんなのおかげでピカピカになったね。また遊ぼうね。チャンネル登録もよろしくね。みんなこんにちは。今日は砂漠でかっこいい消防車たちを組み立てるよ。準備はいいかな？うわー、ヘリコプターにトラック、どんどんパーツが組み合わさっていくぞ。ワクワクするね。空港用化学消防車も登場。みんなどんな形になるか想像できるかな？あれれ、形が合わないぞ。おっと、ここは回して調整しなきゃダメだよ、相棒。落ち着いて。影をよく見てぴったりの場所を探そうね。集中集中。やったね。ついに全部の消防車が完成したよ。みんなの応援のおかげだね。空飛ぶヒーロー、はしご車が登場。高いところの火だって。 Aerial fire 彼なら truck. 一瞬で消しちゃうよ。 Aerial fire truck. This is an aerial fire truck. It has a very long ladder that can be lifted high, allowing firefighters to reach tall buildings. It helps them put out fires on upper floors and rescue people trapped すごい inside. 迫力だ。空港の守護地、化学消防車が放水訓練中。水しぶきがキラキラしてかっこいい。Airport crash tender. Airport crash tender.
This is an airport crash tender. It is a special fire truck designed for airports. It carries a large amount of water and foam to quickly put out fires on airplanes and keep passengers safe. 次はタンク車の出番だね。この大きなタンクにはたっぷりお水が入るんだよ。Fire engine. 完成おめでとう。みんなでダンスして踊っちゃおう。最高にクー This ルな is 消 a 防 fire チームだね。 engine. It is equipped with a strong water pump, a large tank, and long hoses to spray water directly onto the flames. It helps firefighters control and extinguish fires quickly, effectively, and safely. Water tanker fire truck. 大成功。消防車の活躍。 Water tanker fire すごかったね。 truck. また遊ぼうね。 This is a water ちゃんと tanker fire 登録 truck. 待ってるよ。 It carries a huge water tank to supply water when hydrants are not nearby. It supports other fire trucks in fighting big fires. みんなこんにちは。今日はどんな乗り物に出会えるかな。ワクワクのパズルタイムスタート。うわ、大変だ。かっこいいバイクがシルエットになっちゃったよ。どうしよう。大丈夫。みんなの力があれば元通りにできるよ。まずはどこのパーツから探そうか。よし、このタイヤをここにはめるんだ。ぴったりかな、それ。カチッ。見事なはめ込み。勇敢なパトカーくんの足元がこれでバッチリ決まったね。次はキラリと光るサイレンだ。高いところまで届くかな。みんなで応援して。3、2、1。よし、しっかり固定できた。これで街の平和を守る準備は万端だね。 Oh my god! やったね。みんなのおかげでバイクが完成したよ。お祝いにサンズも駆けつけてくれたよ。ドカーン、花火がすごい。君たちは最高のメカニックだよ。また遊ぼうね。バイバイ。みんなこんにちは。今日は海辺でとっても素敵な出会いがあるよ。準備はいいかな。おっと、見てごらん。元気なダンプトラックくんがかくれんぼしてるよ。シルエットになったり色が戻ったり不思議だね。さあ、バラバラになったパーツが集まってきたよ。みんなどのパーツがどこにつくかわかるかな。まずは大きな荷台からだね。パズルは形をよーく見比べるのがコツだよ。じっくり考えてみて。2、1、GO！そこは違うかな。惜しい。もう一度形を確かめてみようよ。やったね。タイヤがぴったりはまったよ。カチッという音が聞こえてきそうだね。どんどん形になってきたよ。力持ちのダンプトラックくんが完成するまであともう少し。
最後の仕上げだ。大きなライトをつけて準備完了かな。そうだよ、最後のパーツをしっかりセットして。よし、完璧だね。ブーブー、エンジンがかかったよ。元気に走り出したね。かっこいい。お祝いの花火だ。みんなのおかげでダンプトラックくんも大喜びだよ。最後まで頑張ってくれてありがとう。みんなこんにちは。今日は元気なトラックくんたちが大冒険するよ。準備はいいかな？はあ、大変ドカンと爆発しちゃった。大丈夫。みんなが力を貸せば元通り。まずは赤いトラックくんのタイヤを見つけてね。次は青いトラックくんの荷台だよ。ここにぴったりはまるかな？こっちの丸いパーツかな。大成功。キラキラの魔法でトラックくんたちが復活したよ。みんなのおかげで最高に輝いてるね。また次の冒険で会おうね。バイバイ。まあ見て、かっこいいミリタリートラックだよ。あれ、ドカン、大変煙が出ちゃった。僕トラックくんを直してあげたいな。降ってきたね。この力持ちなトラックくん、キャビンがなくなっちゃったみたい。どこが合うかな？紫やオレンジはどうかな。残念、形が全然合わないよ。No. 諦めないで。次は青と緑を試してみよう。どっちがぴったりかな？やったー！緑のキャビンで大成功。キラキラ光ってトラックくんも嬉しそう。新しいパズルに挑戦だ。今度はどんな形のトラックくんかな。紫と黄色くはちょっと違うみたいだね。形をよーく見て探してみよう。直せたね。みんな天才。また遊ぼうね。チャンネル登録して待ってね。みんなこんにちは。今日は消防隊のフクロウさんと一緒に消防車の掛け合わせパズルに挑戦だよ。緑のフィールドに消防車のシルエットが見えるぞ。どれがどの車かな。カラフルなフクロウさんが4羽も登場したね。さあカウントダウンでゲームスタート。3、2、1、GO！ みんなどのフクロウさんが消防車に乗るか当ててみてね。見事な組み合わせ。勇敢なヒーロー消防車さんがぴったりシルエットにはまったね。あ、次々と消防車が完成していくぞ。すごいスピードだ。
台もバッチリ。みんなの応援のおかげだ消防隊のみんなが大集合できたね。やったね。全部のパズルが完成したよ。みんな本当に大正解。見て、並んだ消防車がとってもかっこいい。今日はみんなのおかげで最高に楽しいパズル遊びができたよ。また遊ぼうね。みんなこんにちは。今日は砂漠でパトカーたちの影合わせパズルに挑戦するよ。うわあ、シルエットが並んでるね。どれから当てはめていこうかな。勇敢なパトカーくんたちがぴったりはまったね。キラキラしてかっこいい。花火がドカーン。すごい迫力だね。みんな大正解だよ。あれれ、緑の車はここに置くのかな。ちょっと違うみたいだね。笑っちゃった。間違い探しも楽しいね。正解の車に入れ替えよう。全部のパズルが完成したよ。みんなよく頑張ったね。盛大な花火だ。パトカーくんたちも喜んでるね。また遊ぼうね。みんなこんにちは。今日はかっこいい働く車を組み立てるよ。準備はいいかな。うわ、影の形が見えてきたぞ。これは一体何の車かな。正解は道を作るロードローラーと力持ちのブルドーザーくんだよ。あ、そっちのパーツじゃないよ。おっとっと、残念。次はどこかな。画面の指差しマークをよく見てね。せーの、ポチNo way。やった。ぴったりはまったね。カチッといい音がしたよ。にゃんこ先生も大喜び。あと少しで完成だ。頑張れ。完成。みんなのおかげで立派な車になったね。チャンネル登録してまた一緒に遊ぼうね。